イチャンネルの方が来てます。はい、今日はですね、ちょっと緊急で動画撮ってるんですけど、神奈川県のラッキースポーツさんの撮影ついでに、なんと店長さんからですね、ちょっと大井さん手伝ってくださいということで、ネクストハイと言われるですね、この神奈川県のこの相模原周辺の6年生を集めた大会があるらしいんですよね。これから6年生が卒業して中学1年生になるときに、ボーイズシニア中学の部活に行くときの、まあ、応援というか記念になるようにということで、その大会が行われてるそうですね。で、その大会の今決勝戦行われてるらしいんですよ。で、最後にじゃんけん大会があるらしいんですけど、なんとそこで大井賞を、今これグローブを準備してもらいました。で、最後にですね、じゃんけん大会のなんかいろんな協賛とかあって、もうすごいバットとかグローブあるらしいんですけど、最後に大衣装があるんで、ちょっとそれだけ手伝ってくださいということで、本当に今日初めて潜入してます。こっちで行われてるんですけど、4面で行われてて、その終盤らしいです。とりあえずちょっと自分はまだ状況が把握できてないんですが、とりあえずグローブを持ってきました。はい、これで大衣装のじゃんけん大会の景品がありますので、それ以外の景品どんなのがあるかという、この大会の説明をしていこうかなと思います。はい、というわけでですね、今行われてるのが決勝戦らしいんですけど、とりあえず6年生がたくさん集まってる、てか全員6年生っていうのと、ピッチャー普通に速いですね、小学6年生。ありがとう、ありがとう。いいセット。大谷選手、大谷選手の人。あ、俺も。で、違う人誰ですか。はい。山田選手。はい。あと誰ですか。はい。柳田です。柳田選手。あとは。はい。山川選手。はい。菅野選手。はい。今永選手。近本選手。大山選手。坂本選手。サードの岡本選手。今宮選手。佐藤輝明選手。好きなプロ野球選手。松坂大輔。お、俺も好き。丸選手。で、最近あれドラフトで指名された浅野選手。巨人ファン多い。巨人ファン。あとはどこ？エンジェル。横浜。ソフトバンク。阪神。ベイスターズ。好きな YouTube。 はい、僕はメンブプラス。アメプラ。はい、ボナルチャンネル。ボナルエンドレス。エルニーヨ。俺わかんないな、それ。はい、クーニーさん。トキさん。俺もトキさん。スカイピース。マッシュルーム。マッシュルームさん。ゲーム実況ね。野球以外でもいいよ。キリザケイジ。トライアングル。どういう YouTuber？ なんかゲーム実況か。泉朝日。わかんないな。どういう系？面白い系。ビップさん。プロスピ。ST スタジオ。この前試合したよ。STBC と試合した。ありがとう。すごいな。あとなんか最後質問もう一個。何歳でしょ？30歳。23歳。23。22。25。27。27。13。20.5。はい。26。29。28。30。29。正解27でした。
っていう感じで、じゃああとは皆さんビンゴ大会でお会いしましょう。はい、はい、以上です。はい、ありがとうございました。ひと言挨拶をしていただきますのでお願いします。皆さんこんにちは。こんにちは。7年ぐらい前から YouTube を始めてずっとやってるんですけど、基本的に野球の動画のみで2700本ぐらい上がってます、動画が。で、当時だとまだクーニーさんとか、徳さんとか野球 YouTuber の向こうさんぐらいしかいなくて、今は結構新しい、まあ、アメンボプラスさんとか結構出てきてるんですけど、まあ、ずっと昔からやってるということで、もし野球、ありがとうございます。野球をやってる方はぜひ登録してください。まあ、ちょっと野球だけなんで、ちょっとヒカキンさんとかアニメショーさんとかとは違うんですけど、野球好きだよって人はぜひよろしくお願いします。以上です。俺とじゃんけんをして勝った人だけが立つ。あいこと負けは座る。オッケー。最初2人内緒、せーの、最初はグーじゃんけんポン。はい、次どんどんいくよ。じゃんけんポン。はい、次いくよ。最初はグーじゃんけんポン。最初はグーじゃんけんぽん。あ、めっちゃ最初はグーじゃんけんぽん。前に行く、前に5人、5人、5人、5人早く前に行く。最初はグーじゃんけんぽん。10人。最初はグーじゃんけんぽん。じゃんけんぽん。最初はグーじゃんけんぽん。今日かわいそうな人が一人、自己紹介してもらいましょう。はなちゃんかわいいからちょっとね、おじちゃんプレゼント忘れてました。はなちゃんもっと、2人全員戻ってリベンジマッチ。勝った2人は塩見のサイン、負けた1人はカレンダー。最初はグーじゃんけんぽん。ちゃんと話してる人。今日人気 YouTuber のおいチャンネルの方が来てます。何か持ってきてくれてるみたいです。 OK、 じゃあここからはちょっとバトンタッチしますので、お願いします。はい、はい、というわけでラストです。ラスト商品は2つあるんですけど、まとめて1人にしようかなと。やばいぞこれは。 OK、 こちらです。久保田スラッガーのトレーニンググローブとプラスでもう1つ、はい、こちらの Z の竹マットですね。これをセットで1名でプレゼントということになります。最初はグーじゃんけんぽい。グーが残り、グーが残りです。最初はグーじゃんけんぽい。さあ残り、最初はグーじゃんけんぽい。4回戦いきます。最初はグーじゃんけんぽい。最初はグーじゃんけんぽい。じゃあ今残ってる人も入ってください。最初はグーじゃんけんぽい。じゃんけんぽい。
下の名前だけもらっていいかな。ゆうりです。はい、おめでとうございます。そこマスク取らないで。というわけで以上になります。お届けします。というわけで本日は緊急でしたが、小学6年生の集まるネクストハエに潜入してきました。ぜひ中学生になっても野球頑張ってほしいと思います。それでは今日の動画は以上です。よりよっしゃ。そして今月のプレゼントは GS グローブオーダー権利を1名様にプレゼントします。今月は年内ラストということで、 GS グローブ軟式か硬式好きな方1つを選んでいただいてオーダーをプレゼントしようかなと思います。チャンネル登録&コメントで応募完了です。たくさんのご応募をお待ちしております。